チェルの中村選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。最先いいスタートですね。そうですね、はい、これまでもあのスーパースターは4回乗ってるんですけども、はい、一着スタートっていうのは初めてです。そうですね、はい、今の気持ちっていうのはいかがでしょうか。いやまあ頭取れて良かったんですけど、まあ、また明日が、ありますから、まあそうですね、また明日のレースに集中するだけだと思ってます。満足してる暇はもう、ね、はい、まあ、今日一着だったんですけど、勝因として一番大きかったのって何ですか。うーん、まあエンジンの状態がいいのと、まあ、スタートいけたっていうのが大きいですね。今日はもう、浜野選手についていくことで2番手、はい、まあ、まさかと言ってしまったら失礼なんですけども、この位置につけられるとは思ってないと思います。思ってません。はい、投資の中ではこうどの辺につけられたらいいかなと思ってます。まあ枠なりに出れればいいかなと思ってました。じゃあ2番手つけた時点で、あ、これはいけるなって、まあいけるなっていうか、あ、切れちゃったと思ってスタートが。まあそう、まあそうですね、あとはまあミスなく走ればなって思ってました。で実際ミスなく走れました。そうですね、順番、まあちょっと、浜田さん見ながら走ってた部分もあるんですけど、まあそうですね、ミスなく走ったと思います。予定的にも334ということで、まあ初日にしたらいいんじゃないですかね。上出来ですね。そうですね、はい、まあ、もう明日なんですけども、はい、先ほど今不安定センターがあって、はい、選択権2番目で最小実況を選んだんですけども、はい、どういう何か意図としては、まあただ勘なんですけど、まあ一応切りやすいというか、そういう枠なので、はい、スーパースターの赤って言ったら去年も確か、そうですね、はい、優勝した時も赤い勝負でした。はい、昨年覇者ということで期待は大きいと思うんですけども、そういう意識っていうのは連覇に向けてどうしていかがでしょうか。いやこればっかりはね、いろいろ運とか、流れとかあると思うので、まあ全然そんな意識はなくやってます。まあ、やれることをこのようにやって、そうですね、いつも通り同じ仕事をして、臨んでるだけです。ちょっと戻るんですけども、はい、季節前から前節からですかね、はい、モーソンに戻って、はい、戻った、乗り換えた理由っていうのはあるんですか。まあそうですね、乗り換わる前の説が良くなかったっていう単純な、まあ、理由で乗り換えましたけど、はい、まあ、乗り換わって、ここ今のところは正解かな。そうですね、まあ、乗り換わってこっちのエンジンの方がいいと思います。2日目に向けて、あの、はい、そうですね、明日も精一杯、連に絡めるように頑張りたいと思います。応援の方よろしくお願いします。ありがとうございました。